田村さん、はいはい台風の前にやるべきこと5選教えてください。はい。1つ目、外回りのものを片付ける。外で飛びそうなものがあったら中に入れてください。2つ目、ベランダの落ち葉。詰まってると雨でベランダがプールになっちゃって雨漏りの原因につながるのでやめてください。3つ目、壁の吸気口があればそれは閉めても大丈夫です。過去の台風とかで水が入ってきちゃったんだったら一時的に閉めるのは問題ありません。ただ後で必ず開けてください。4つ目、カーテンを閉めましょう。万が一ガラスが外から飛んできたもの割れた時に多少なりともクッションになってくれます。5選目、電気が止まった時のことを考えて蓄電池とかポータブルの電源を必ず充電をしておきましょう。ありがとうございます。はい。